今日は、次回の講師を務めていただく佐藤典和さんの方に来ていただきました。こんにちは。こんにちは。今回ですね、はい、コンテンポラリーダンスは面白い、別府の街が劇場に変わる日ということですが、もう佐藤さんはコンテンポラリーダンスに関わられてどれぐらいですか？そうですね、一番初めが入り口が舞踏だったので、舞踏の部分を入れるともう30年ぐらい何やかに関わってます。まだダンサーとしても活動されてるの？いや、とんでもございません。で、その舞踏で関わられてから今はそういったダンス企画を日本各地でされてるということですが、はい、もうかれこれの日本中ほぼ行かれてますか？いやー、結構やっぱり日本は広いので、まだ全部は行ききれてないです。ないですか？まだ行ってなくて、新しく行って楽しいっていうところがいっぱい日本にはあります。別府でコンテンポラリーダンスの企画をされてもう5、6年ですよね。それぐらいになりますよね。一番初め、今日たまたま T シャツ着てきた、踊りに行くぜという企画を一番始めたのは2006年とか、それぐらいからお世話になっていますね。で、そうですね、コンテンポラリーダンスっていうのが何者なのか、何なんだろうっていう話をちょっといろいろできたらなと思っています。どうやってそういうものが生まれてきたのかとか、作ってる人が何考えてるのかとか、そういうダンスとは何なんだろうっていう話ができたらなと思っております。で、もう一つサブタイトルの別府の街が劇場に変わる日ということで、今日もここは、また特別な場所にいると思うんですけど、はい、ここは言っていいんですか？はい、別府永久劇場という元ストリップ劇場だったところを今回この温泉盛りで使わせていただきます。それ以外にもまだ別の場所でね、いろんな企画もされるということで、はい、今回はそういったところも少しお話がもしかしたらできるかもしれないという感じですよね。そうですね、この別府の中で一つ劇場にしたいと思っているところがあって、今回もそうなんですけれども、その準備を着々と進めていて、みんな来たら結構っていう風になると思います。じゃあ最後にカメラの前の視聴者の方に何か、決意表明みたいなことを言ってもらいたいなと思うんですけど、どうでしょう？そうですね、ダンスっていうか、コンテンポラリーダンスは特にかもしれない、ちょっと分かりにくいっていうのがあるんですけれども、ただこういうふうに見たらこういうふうになんか面白いとか、ここら辺の視点はどうだろうかみたいなことを、なんか大学でなんか教えるとかいうよりは、ちょっと一緒に考える時間を持てたらなと思っていますので、ぜひ来てください。7月13日の18時から19時半、プラットフォーム1にて、1時間半程度ですね、別府湯煙大学アート学部アートの時間ボリューム3、コンテンポラリーダンスは面白い、別府の街が劇場に変わる日、行いますので、ぜひ皆様、遊びに来てください。